うん、体に優しい感じです。これエビが丸ごと中に入ってました。結構しっかりとした味がついてる感じ。結構大きめです、はい。このおかゆランチっていうのはさ、ヤムチアとかレディースとかいろいろあるね。はい、アラフィフのユミミンです。本日は千葉県柏市にある中国料理ホーナーさんに来ています。ちょっと娘が喉が痛いということでおかゆを食べに来ました。おかゆが結構美味しいんですけども、他のものもすごく美味しくて、結構遠くから皆さんこちらに来られている地元のお店になります。では早速中の方に行ってみましょう。すごい美味しそう。酢豚、B、白身魚の醤油煮。今日は A ランチがおすすめということでした。これはメインに来てます。レディースランチも美味しそう。すいません、はい、今日のご週替わりの一品料理で、今週はですね、酢豚か白身魚の醤油煮でございます。酢豚、こっちも同じ、うちが酢豚です。で、下のラーメンがついてる瓶が白身魚醤油煮で、レディースは選べます。あ、選べるんだ、あ、そうなんだ。酢豚いいね。とりあえずこれ1つ、はい、やぶ茶セット2つ、はい、これ1つ。お粥が鶏かエビか牛がございます。どちらがいいですか。エビで、はい。じゃあこれレディースランチ、はい、かしこまりました。レディースランチ、おかずが酢豚か白身魚、どちらがよろしいでしょうか。あれ、白身魚の醤油煮って言いましたっけ。そうです。あれ、どちらかな。酢豚、はい。で、ライスかちまきになりますけど、あ、ちまきで、はい、かしこまりました。で、ちょっと確認します。ヤムチャセット、エビのおかゆセット、レディースランチのおかずが酢豚でちまきで間違いないでしょうか。はい、でこちらちょっと、変わりまして、飲み物が月かなしかで100円が変わってくるんですけども、こちらでいいでしょうか。月で。月で、はい、かしこまりました。私はなしで。はい。飲み物はどこに。コーヒーかウーロン茶でございます。あ、じゃあ私はホットコーヒーで。はい。冷たいウーロン茶。はい、かしこまりました。飲み物いつお持ちしますか。食前で、はい、かしこまりました。お冷やすがお持ちいたします。はい、セットでついていたプラス100円でコーヒーがついてくるんですけど、こちらおかわりだそうです。嬉しい。こんな、なんかこれ汗とかの入れ物が結構かわいいですね。お醤油とかわいい、かわいいです。こちら別室になって丸テーブルは結構あります。結構外は寒いんですけど、すごく明かりが明るくて、実はここは主人が学生の頃バイトしていた場所で、まあ、それこそ30年ぐらい前なんですけど
で、あと息子が野球やってた時によくここで会合というか、あの集まりがあったところです。丸テーブルなんで結構、ね、雰囲気もいいですし、懐かしい場所です。りょうかになります。はい、ヨミちゃんになります。ヨミちゃんセット、はい、はい、リクエストランチも少々お待ちください。 あとコーヒーをいただいてもいいですか。ホットコーヒー、あ、コーヒーなんかおかわりいただいて、あ、失礼しました。ね、おかわりいただいて、うん、どうかな、ね、美味しそう。ホットコーヒー、あ、16×9 の方がいいな。あ、それない。あるよ、やり方知ってる。やり方知ってる。それないの。あるね。あ、うん、ここでほら、これ失礼します。はい、あ、じゃなくてプードルも、まあ、どっちもいいけど。あ、来た。はい、お待たせしました。ボディスランチ、今日は日替わりのこちらですね、酢豚です。ちょっとこちらからいただきます。 Thank you。 あ、あったかい。うん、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 とても甘酸っぱくて美味しい。豚の豚が本当に豚なので、うちで作るときは鶏肉なので美味しいです。これ、タレ巻きですね。で、唐揚げが乗ってます。あと天津はこれかな、エビとなんかフカヒレみたいなのとシューマイ。もうこんなにいっぱいあってレディースで、コーヒーもおかわり自由なんて最高ですね。あとちまきが1個です。あと最後、あ、サラダもあった。うん、サラダが食べ猫ですね。あとこちら、杏仁豆腐です。おかゆどう？うまい？うん。おかゆも美味しいそうです。まだまだ優しいので。結構量あるんだけど、食べきれちゃうと思うよ。ちょっといただいてみよう。ちょっと味見をしてみます。あ、なんか麩の揚げ麩が入ってますね。揚げ麩が入ってます。で、エビ今日してみたんですけど、うん、塩加減もちょうどいいね。うん、体に優しい感じです。美味しいね。何が多い？ちまきが1個多いぐらいか。うん、うん、じゃあゆっくりいただきます。これエビが丸ごと中に入ってました。こっちもエビですね。本当ですか。うん、これエビが入ってたの、ふわふわの中に。本当ですね。うん、天津、これもエビだと、エビ粉新庄かな、エビのすり身かな。タレ巻きの具も結構しっかり入ってます、ね、中まで。唐揚げは、うん、そう、うん、唐揚げはもも肉ですね。美味しい、しっかりと味がついてます。です。結構しっかりとした味がついてる感じ。すごい角煮がドボンって大きいのが入ってました。嬉しい。うん。うん、美味しい。結構さっきまで広焼きだったので、いっぱいだったんですけど。今1時過ぎてるので、みんなテーブルからいなくなって静かで動画が撮れてます。これなんだろう、漬物？
結構味がしっかりした大根のお漬物。中丸結構大きいね。すごい大きいんですよ。デザート万人豆腐です、うん、甘いものは幸せになりますね、これ天津ですね。天津でも取れるので甘党もみんなが食べたいっていうのでこれを頼んで、やっと30分待ってきたマダムです。結構すごい大きいです。どうだろう、結構大きめです。はい、じゃあちょっといただいてみたいと思います。手で食べる、手で食べる、あ、重いし熱い重くて熱いです。ちょっと箸もらっていい、熱くて無理かも。食べていい、あ、でもサクッとしてますね。見えてない、こっちサクッ、ふわサクッ、ふわ、すごい、あ、見て見て色が違う、すごいです。なんかこっち多分栗、かぼちゃ、パンプキンみたいですね、多分。なんか生団子じゃないんだけど、うん、パンプキンでした。珍しい、うん、これ大丈夫、パンプキン、言ったものと違うものだからさ、いいのかな。え、いいんじゃない、あ、そっか、普通黒ゴマのイメージで来るじゃない、うん、僕は結構黒ゴマでしょ。黒ゴマじゃなかったけど美味しいです。ゴマ団子についていたお花をちょっとつけてみましたアホですね。はい、とても美味しかったです。ではこの動画が参考になった方はいいねボタンをポチッチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。